今日も猛暑だ、夏が暑い、久しぶりです。吉田翔吾です。ここのところブログ以外のことでちょっと時間かけてたんで、更新とか止まっております。今日はですね、これからちょっと先にあります観音滝、ここ、滝巡りを始めた時からいつか中に行きたいなと思っていましたんで、今日は万全の体制で挑んでみたいと思っています。いきなり流されてます。まあなんとかなるだろう。こうどう滑る。よっ。かなり、水流が強い。ダメか。爪が引っかからん。ダメだ。もう一度あれだな。よっ。本当だ、絶対ダメじゃん。いけー。あの辺にたどり着けば。よっ。
がねえからな。ちょっと休もう。よっ。おっとっとっと、よっと。ですね、水の勢い、この辺までは入ってこれたんですよ、なんとか。いや、今座ってる部分が、うちの一番外側でしょうか。ちょっと水つけてみます。ちょっと流れを受けると、体勢を崩して、すぐに、流されてしまいそうです。ちょっと緩みに行って体力を回復させますよ。よし。いや。
ああ、大好きだ。うわはい、できました。白い泡立つところから先は、水で押さえつけられそうなんで、そこで出たいです。ちょっと他のところを見てみたいと思います。